うまい。いやー、仕事終わりのビールが最高ですね。はい、ということで皆さんお疲れ様です。ハッピーチゲンサイチャンネル、今日も始めてまいりますけども、今日はちょっとビールからのスタートということですけども、これね、実は昨日のお昼にですね、ちょうどまあハウスから帰って、まあちょっと友達が米をね取りに来とったんで、それ渡して友達に、ほいじゃあのいうことで家の中入ろうと思ったら、その瞬間にですね、見知らぬ軽トラがブワーッと止まってです、いきなりあの白髪の紳士の方が降りてこられて、ハッピーチゲンサイ言うて、このビールをね、朝日のスーパードライをワンパックほどくださってですね、いや昨日の動画良かったよ、ありがとういうことで、ほいじゃいって帰ろうとされてんで、いやいやちょっと待ってください、どちらのどなたさんですかね、言ったら、いやいやいうことで、あのいやほんまええこと言おってじゃけ頑張ってください言って、さーっとね行かれて、あのほんまありがとうございます、いやほんまね嬉しかったですよ。そのまあビールももちろんありがたいんですけど、まあそれはもうお気遣いなくということなんですけども、それよりもそのだいぶ僕より先輩の方とお見受けしたんですけども、やっぱりこうそういう年配の方でも YouTube を見ておられるということと、そのまあ僕のお話の意見に賛同してくださって、わざわざ届けてくれたというその行動に感謝と言いますか、ああなんかちょっとずつではありますけど、こういった思いが広がっていけおるんだなということに感動した一日でしたね。昨日ひたすらその感動に浸っておりました。はい。で、今日は今日でまたちょっとね、たまたまお昼にこうちょっとお話いいですかということで、まあ、ちょっとだけもまあお話させてもらったりして、まあいろんな本当ね、まあこんな田舎でもいろいろ見てくださる方がたくさんいるんだなということで、本当いつも感謝しております、ありがとうございます。ということで、まあ今日はそのビールからのスタートなんですけども、今日はですね、まあこのビールからのスタートということもありまして、まあちょっとポップな感じでいこうかなというふうに思いまして、石丸五六から学ぶ広島弁講座ということでね、ちょっとやっていきたいと思うわけですけども、石丸五六いろいろありますけども、石丸さんのね、キラーワードといいますか、パワーワードといいますかね、これという決め台詞、まあ一番有名なのはやっぱり恥を知れ恥をというやつじゃないかと思うんですけども、これはですね、前に、東国原さんとの、石丸さんとのこの対談の動画の中で、この恥を知れ恥をという言葉を広島弁って、なかなかそこをね、こう直訳する広島弁っていうのはなかなかないんですよねというお話にされていて、まあそういやそうだなと思いながら、まあそこをねちょっと今日は広島弁で表現してみようかなと思うわけですけども、広島弁と言いましてもですね、いろいろ老若男女もありますし、広島県南北東西南北いろいろ広島弁の中でも若干方言が違ったりなんかして、でまあ当然大人と子供でもなんかねちょっと使い方が違ったりするので、今日は一つね、幼児に教える感じの、幼児に対して喋るような感じの広島弁、そしてまあちょっとまあライトな普通の、まあ大人でもライトな普通あの広島弁、そして、最後ハードなゴリゴリの広島弁、この3パターンでねちょっと行ってみようと思うわけですけども、恥を知れ恥をというのをね、まず幼児編でいきますと、あのね、悪いお金もろうてね、また立候補しよう思うとるん、それはね恥ずかしいけやめときんちゃいね、あのね、悪いお金いうのはね、あげたりもろうたりしちゃいけんのんよね、ほいじゃけね、そういうことはやめときんちゃい、もう暑いけね、こっち入ってね YouTube 見ときんちゃい。はい、これが幼児編、子供に対して喋る感じで、まあ恥を知れ恥をということはどういうことか言ったら、まあ恥ずかしいことはやめときんさいよいうことなんですよね。それを子供に言うときには、何々しなさい、食べなさいとか、テレビ見なさいとか、まあ
何々しなさいですね、しなさいの時の際を、しんちゃい、食べんちゃい、みんちゃいね、テレビみんちゃい、これを食べんちゃい、こがにしんちゃい、ちゃいって言うんですよね。はい、それがまずこれ幼児編の広島弁。はい、ではライトな広島弁いきますよ。恥を知れ恥を、ライトな広島弁。ああ、裏側のお手からに離婚証もとるんがおるんかいの。いや、そりゃ恥ずかしゅうもない。ようするの。ほんま。やめとけや。ちょっと普通じゃ考えれんで、ほんま。そがなことしてからどがなろうにゃ、ほんま恥ずかしゅうもない。はい。これがライト編。ね。まあ、広島弁って言ったら、何々、じゃノーとかノー。そこらもんがおるんかい、ノーとかね。恥ずかしい、ノーへの恥ずかしゅうもないとかってよう言いますね。まあ、今までの若い人はあんまり使わんかもしれんですけど。はい。そんな感じで、これがライトな広島弁。ライトかな、まあ、ライトっちゃライト。僕の中では割とライトな方なんですけど、ライトな広島弁。で、最後に、ハードな広島弁いきますよ。はぁ、あ、裏金物手からまだ立候補するもんがおるんかやな。風が悪いことすなよ、ほんま。びったらいけないよ、いいよが。どがんなろうねえよ、いいよ。脳考えれんねえ、ほんま。マジかよ、そがなもんようおるの。ほんま、風が悪い思わんのかの。大体の金もろた言うてからに、10万か20万か知らんけどよ。それはあんたほんま、もろうてからに、わしじゃったらよ、もうそがな橋たがめで動く思うなよって、慣れてるんかいって叩き返しちゃらへんでほんまの。どが思うなよ。まあ、じゃあ何千万積まれたけもらうんかい言ったらそういうわけじゃないかの。ほいじゃがそれにしても情けない風が悪いでよ、いいよ。はい。これがハードな広島でいうことで、まあ今な、まあ幼児編はちょっと別としてライト編、ハード編、男性のおっさん言葉で喋りましたけども、まあ今頃の若い人とか女性はまああんまりそういった、言葉使わんかもしれませんね。まあ何々しんさいよ、やめんさいよ。恥ずかしいけやめときんさいやーとか、やめときんさいよーとか、まあそんな感じですかね。あ、そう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 、ちょっと解説しとかないわからんですね、最後のハード編。ですね、風が悪いのーというのは風が悪いということではないんですね。風が悪いなので、まあ風体が悪いとか見てくれが悪いとか、あー、まあ、要は、風体が悪いんで恥ずかしいですよ、いう意味ですね。風が悪い。まあ、逆説的に、風がええのっていう時もありますけども、まあまあ、大体、風が悪い、けやめとけや、いう感じですね。もう恥ずかしいけ、もう恥ずかしいけやめとけ、いうのは、まあ、風が悪い、けやめとけや、いうことですね。で、この、びったれげない、まあ、げないのは置いといて、びったれという言葉は、そうですね。みっともないとか、みっともない、そうですね、みっともないが一番思ってますかね。うん、びったれ、うん。そうですね、みっともないとか、だらしないが、そんな感じですかね、びったれげな。何々、そう。たとげ、で、げなというのは、例えば、おいしそうの、そうのところを、おいしげな。これ、うまい。美味しそうじゃねえ。これ美味しそうですねっていうのを広島弁で、ハードな広島弁で言ったら、これうまげなのという感じになる。まあ、そんな使い方です。げなっていうのはですね。はい。ということで、ハード弁でございました。はい。ということで、今日はまあちょっとポップな話題で、ビールをいただきながらということなんで、石丸五六から学ぶ広島弁講座ということでお届けしました。で、明日、8月3日夜8時よりですね、
母ちゃんと二人で、ハッピーチンゲン祭オンラインミートアップ開催いたしますのでね、ぜひお時間ある方はご参加の方よろしくお願いしますということで、今日はこの辺で終わりにしておきたいと思います。それでは皆さんまた明日、ハッピーチンゲン祭。風が悪いこと新さんだよ、静止会に。